本日はここ荒川遊園で小人を探します。シナキン TV、 イエーイ。荒川遊園に来ました。ここはね、遊園地もそうなんですけど動物もいるんですよ。だから動物に紛れて小人もいるんじゃないかなって、そう思ってます。捕まえられるかな。だがこの日のシナキンはやる気に満ち溢れていた。前日に彼はこう言った。今回は遊園地だけど乗り物には乗りません。今回は本気です。やっぱり小人を見つけて夢を見せてあげたいんですよ、みんなに。荒川遊園に到着しました。今からチケットを買いたいと思います。我々は目を疑った。乗り物フリーパスを発見しているのであった。だがまだ彼を信じていたい、そう思った。荒川遊園に入りました。まずは聞き込みからやっていきますかね。いつものように聞き込み調査から始める。すいません、ここに小人いますか？いない。え？いません？いないと言われたその時だった。ここに小人いますか？うん。いるの？うん。どこにいますか？教えてください。ここの前に。え？ここにいるの？ここにいるらしい。どこにいた？どこにいました？どこですか？今はいません。ないない？います。え？明日います。明日いるんですか？有力な情報を手に入れた。あの子たちは何か知ってるはずなんですよ。これはもうポップコーン作戦にします。都電の形をしたポップコーン売り場に来ました。このポップコーンをあげて子供たちにまた小人のことを聞いてみたいと思います。子供にポップコーンをあげると言いつつ自分が食べたかったに違いない。ここのポップコーンはキャラメルポップコーンだな。どんな味すんのか楽しみだな。早く食べたい。仲良くなったところで小人の情報を聞き出してほしい。ポップコーンを食べて満足していた。動物広場で見たことあるらしいです。今から行ってみますか？すいません、これ小人ですか？これ小人ですか？黒です。どこにいます小人？黒。え、黒、うん、シナキンはフクロウを小人だと思っていた。大変なものを発見してしまいました。クジです。とりあえず一回やってみます。3等が出ました。箸にしました。ある意味一番の当たりかもしれません。のろか？我々は耳を疑った。乗り物にそろそろ乗ろうか。そんな彼だが何かに気づいたようだった。こうやって乗り物に乗ることがちょっとずつですけどできてきて本当に良かったですね。コロナによって日常が非日常になってしまって失われたこととか多いんですけど、本当に失われていいことなんて一つもないはずなんですけどね。
そういうことが起きたことによって、今まで当たり前にできていたことができない幸せだったんだなと思いました。彼は一体何が言いたいのだろうか。幸せってのはずっと続くと当たり前に感じてしまうものなんですよね。だから今回経験して気づかされたんで、これからは幸せだって言い切りたいですね。まあ何を伝えたかというと、シナキン TV チャンネル登録よろしくお願いいたします。やかましい、早く小人を捕まえてきてくれ。その時は突然やってきた。小人がいました。どこに行ったんだ小人。また逃げられました。また小人を捕まえることができなかった。ただ遊園地に来て乗り物を乗ってくじを引いて遊んでただけになってしまった。彼が見つめる先には一体何があるというのだろうか。ここに来て分かったことといえば、荒川遊園楽しすぎました。よし帰るか。帰ろう。もしよろしければもう一回チャンスをください。次は絶対に捕まえてみせます。みんなに夢を与えたいと思います。